サムライチャンネルへようこそ。創設3年目に入ったサムライチャンネルですけれども、皆さんお正月はいかがお過ごしされたでしょうか。私はですね、今年雪が少ないので、年末の時にね、ペット行為した時に電磁クラッチの音に違和感を感じたので、今回はその模様をお送りします。今電磁クラッチのオンオフのね音をお聞きいただいたんですけど、スイッチを入れた時にはブンって感じでね正常かなとは思うんですけれども、クラッチを切る時の音ですね、これがなんかねキーっていうようなね、なんかこう違和感のある音になってますので、今回電磁クラッチのメンテナンスを行っていきたいと思います。この電磁クラッチっていうのは車のねエアコンにも使われているようなね部品なんですけど、このホンダ除雪機、私ね別名雪上の NSX とも呼んでいるんですけど、この大が回転ボタンをですねオンにしますと、電流が電磁クラッチに流れて、電磁力の力でクラッチがパチッとくっついて動力が伝わっていく仕組みとなっています。そのため電気の力でクラッチの中のプレートがくっついたり離れたりくっついたり離れたりを繰り返すので、どんどんとねこう摩耗していってしまうんですよね。そして今回その隙間が適切になっているかどうか、このシックスネスゲージを使って測定していきたいと思います。これは Amazon で購入した神話測定さんのものですね。確か500円ぐらいだったような気がしますね。そして隙間の基準値が 0.3 から 0.6 ということで、0.3 と 0.1 をね2枚重ねて 0.4 ミリで調整していきたいと思います。素人整備ですからね、少しねこう余裕を見といた方がいいかなということもありまして、まずは 0.4 ミリをね挿入してみたんですけど、もうねスカスカですね。そしてね測定する場所が3箇所ついているので、この3箇所の隙間から全てね挿入して確認を行っています。そして測定のね場所なんですけど、時計で表現するなら10時の位置と2時の位置、そしてね6時の位置にもあるんですけど、この6時のね今やってるこの場所がですね非常にねやりづらいんですよね。そして今測定してみたところですね、やはりはるかにね基準値を超えているように感じましたので、今回ねこのナットをね回して調整を行っていきます。そしてこのナットをね回して締め込んでいくんですけど、どのくらい回したのか分かるように今マジックでね印をつけているところです。それで上2つはですねこれよく見えるんですけど、下のやつはですね一応印はつけたんですけど、なかなかね分からなかったですね。そして調整の方法はシックスネスゲージでね隙間の具合を見ながらナットを回してその隙間を調整していきます。シックスネスゲージもですねいろんな方向に差し込む場所を変えながら隙間を見ていくと、ちょうどいい具合にね調整が可能かなというふうに思います。最終的にはですねこの3箇所のナットを回して均一に調整していくことが大切になりますので、3箇所のバランスを見ながら調整を行っていきます。はじめにね2時の位置のナットを締め込んだんですけど、次にね10時の位置で調整を行うと、今度ね2時の位置が若干ねやっぱりこうきつくなるんですよね。もちろんね真下の6時の位置のねナットを締め込むと、またこれね2時ですとか10時の位置の隙間にも影響してくるので、3箇所のね隙間の具合をね指先で感じ取りながら少しずつ調整を行っています。そしてこの作業のね一番の難所がですねここなんですよ。この6時の位置の調整ですね。いろいろ試したんですけど、シックスネスゲージを指すのはこの位置ですね。除雪機の右側から挿入するのがいいと思います。そしてナットの調整は除雪機の左側からやるのがねベストかなというふうに思います。そしてねナットを調整するにあたり、ベルトとねスプリングが非常に邪魔なので、小型のラチェットをね使用して行うことにしました。それで KTC の 14mm のソケットをつけているんですけど、
これがね、なかなか入らないんですよね。その前後のサイズのソケットもね、試してみたんですけど、どうもね、フィットしなくて、上の2つと同じようにね、スパナでやろうともしたんですけど、スペースが狭くて、回すようなね、空間がないんですよね。そしてなんかないかなんかないかということでね、いろいろ試してみたんですけど、なかなかね、合うものがなくて、そして最終的にですね、KTC の工具を買うのに至った苦い経験のあるこのソケットですね。これホームセンターで買った格安工具のね、ソケットなんですけど、17mm のサイズだったですかね。力を入れたらね、パキッとね、割れたことがあって、それで使用するのをやめてね、KTC を購入したんですけど、これだったらね、スポッと入るんですよ。同じ 14mm なのになぜか入ると。まあ、形状によるね、この特性の違いなのか、まあ、精度の関係なのか、ちょっとね、原因はわかんないんですけれども、とにかくね、使える工具が見つかったということで、もうね、使うことはないと思ってたんですけれども、今回ね、こちらのソケットを使用して回していきたいと思います。この SK11 のスタビラチェットはね、ギア数が72山で、送り角度が5度ですね。そして内側から入れようとしたんですけどね、ベルトが邪魔でね、うまく刺さらないので、結果的にはですね、ベルトの外側からこんな感じでね、回す準備をすることができました。つまりですね、測定は除雪機の右側から、ナットの調整は除雪機の左側から、こんな感じでね、やっと調整することができました。そして最後に念のため、均一な隙間になっているのか、もう一度確認をしておきます。最初と比べますとね、ゆるゆるだった隙間が、適切な隙間にね、調整されて、電磁クラッチのレスポンスも良くなるんじゃないですかね。そしてね、たまにここね、エアーブローで吹いてあげた方がいいですね。摩耗した粉がね、ブワッと出るんですよ。さあ、それでは試運転を行います。明らかにね、レスポンスが良くなってますね。特にね、クラッチをオフにした時のキーっていう音がね、こうキーって感じでね、短くスパッと切れるのが分かりますね。そして分かりやすく整備前と整備後のね、音声を交互にね、並べましたのでお聞きください。さあ、お分かりいただけましたかね。よくわからないよっていう方もね、いらっしゃると思いますので、さらに短い時間で聞き比べていただけるように並び替えましたので、お聞きください。さあ、いかがだったでしょうか。わかりやすくね、波形データも出してみたんですけれども、だいたいレスポンスが 30% ぐらい改善されたんじゃないですかね。使っているうちに、今よりもう少し馴染んできて、いい状態になるのかなというふうに思っています。そしてホンダ除雪機のね、V ベルトって2本掛けなんですよね。まあそれだけのパワーを支えるためのね、2本掛けっていうのもあると思うんですけれども、万が一1本が切れても、もう1本が支えてくれるっていう安心感もありますよね。そして今回のクラッチの隙間調整で、電磁力パワー全開でね、動力をオーガに伝えてくれるんじゃないですかね。そして1月2日に行ったステッカープレゼント企画への応募ありがとうございました。たくさんの方に応募いただいてね、もう抽選するのがね、心苦しい感じですね。今回 YouTube のね、コミュニティっていう機能で、プレゼント企画をやりましたので、チャンネル登録とね、通知をオンにしてるとね、皆さんのページにも表示されるかもしれませんね。ちなみに締め切りは本日の24時までとなっていますので、サムライチャンネルのコミュニティ欄から応募いただければと思います。今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんからのチャンネル登録やコメント、
そしてグッドボタンが私の動画作成の原動力です。除雪に楽しみを。また次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。